1周細編みを編みました。で最後は引き抜き編みで終わります。立ち上がりの横の1目の下に引き抜き編みをします。で適当な長さで切ります。糸を引っ張ります。でこの糸を処理します。処理の仕方は決まってはないんですけど、わからないように糸を隠していきます。4、5回隠したらそこでカットします。このてっぺんも同じようにわからないように隠していって根元でカットしてください。出来上がりました。